立体的なものっていうのは前後だったりとか光の強さだったりとかで強弱が必ずつくんですね。変化が生まれるわけです。で、変化がなければないほど平板になっていくんですね。つまりこの輪郭が同じ強さで描いてるっていうことはそれだけ平板になりやすいっていうことでもあります。で、立体感を出したいのであれば同じように見えるんだけれどもその中に強弱を見出していかなければならないんですね。変化をつけていかなければ。この輪郭際の強弱が立体感を出す上でのまず一番大事なポイントになります。